そういう中でね、終盤ちょっと足踏みしましたけども、はい、やはり勝ち切った優勝したっていうのはすごく自信になったと思いますね。前から言ってますよね。はい、これもそうです。チョン・ソンリョンは一つ飛ばします。山根に入らずチャンスを止めといて、シュートを狙ってきた。先制ゴール F マリノス西村、マッチ先制です。まあ、川崎の方はね、このビルドアップしようとしたところでエウベルですかね、がよく引っ掛けましたし、まあ、西村もインサイドでうまく流し込みましたね。まあ、ジョンソン・リョンの動きを見ながら綺麗にこう力の抜けた形で、はい、フリー。渡辺が拾った、西村が広げた、水沼が狙った、アンデルソン・ロペス、鋭い攻めでした。さあ広げて佐々木の前が、おー、スルーパス抜けた東野、ゴールに向かった東野のシュート、ナイスキーパー、家永狙った、佐々木のスルーパス、川崎ボール、マルシーニョ、ちょっと宮代に入ったぞ、宮代打つ、左ポスト、これには後ろの脇坂も拍手を送りました。したね、まあ、ボールを拾ってそこから思い切ってねシュート打ちましたけども、これぐらいの思い切りあるといいですよね。ちょうど角ですね。手前に3人、奥にアンデルソン・ロペス、あ、コースを変えた、2点目来ました。エウベル、セットプレーからここのこぼれたボールですよね。反応早かったですね。アンデルソン・ロペスが触って、でその後の反応っていうのは素晴らしかったですし、まあ、川崎からするとこのジェジューとアンデルソン・ロペスのところですよね。ジェジュー少しこう横にボールを入れます。クロスを山根が入れた、マルシーニョがいた、佐々木のシュート、マルシーニョ畳みかけました。川崎右からのアーリークロス、佐々木行く、瀬川が逆サイド呼んでいる、山根が横でサポート、ゴール前、ヘディング、遠野だ、マルコス・ジュニオルが入りましたので西村が最前線、マルコス・ジュニオルがトップ下、さあマルコス・ジュニオルがいった、これはどうかな、こう PK、 オフサイドありませんでした。これでイエローカード。この後のマルコス・ジュニオールと西村の反応ですよね。動き出したマルコス・ジュニオール、それをね見てた西村、この2人の、はい、速さは素晴らしかったですね。リスタートでふっと止まる時間かけようかなって思うところ、こうなっていてイエローカード、これがですからボックスの外なんでチャレンジでイエローではなくってことですよね。違う、そうですね、外だから、ね、はい、マルシーニョ抜けた、踏み込んだ、佐々木のマイナス、右から来た、立花だ、1点返しました川崎、佐々木がえぐって最後立花だです。いや、ここでね佐々木うまく入れ替わりましたね。その後もよく見てましたね、キーパーとディフェンスの間入れ流し込みたいんですけども、そうではなくてね、立花田の動きを見ててしっかりとそこにラツパスを送りましたし、まあ、立花田合わせるだけでしたけどもしっかりとね入れましたね。今日一貫して高パフォーマンスを続けていた山根のスライディング、粘った、おー前に行った、試合終了。30周年の J オープニングマッチ。